お兄ちゃん、起きて起きて。ピント。サニーちゃんから電話。サニーちゃん。電話。サニーちゃんとケイティと約束してたんだ。おはよう、サニーちゃん。自転車、あれ？自転車がない。うわー、僕の自転車がない。BJ、どこ行くの？サニーちゃんとケイティとガレージセールに行く約束がある。